ここはどこだ？世は誰だ？知らぬ、わからぬ、わからぬ。感じるぜ。奪い、むさぼり、食い尽くすんだってな！ここまでだな。次は。なんだよ、あの野郎。一応初めてとなるな。私が諸君の指揮隊長となる。クラサメだ。指揮隊長？そうだ、諸君は私の指揮下に入ってもらう。すでに魔法局局長アレシア・アルラシアより許可が下りている。マザーから？お帰れ。こら、俺らマザー以外の指図は受けねえぞ。おめえはお呼びじゃねえんだよ。こら。ただいま帰投しました。報告書はいつものように出せ。内容によっては審議があるかもしれん。それしか言うことないの？
こっちがどれだけ大変だったかし。一つ教えてくれ。なぜこちらの連絡に答えなかった。連絡は来ていない。こちらからの連絡も全て普通だった。なわけねえだろ、こら。俺ら全員のコムが故障してたったのか。審議委員会では諸君が故意に連絡をしなかったと考えている。なあ、ご苦労だった。指示があるまでは自由にしていて構わん。行くぞ。何？ご苦労。クラスゼロは全員合わせて文武両道が成立ですね。かつて地の利は100万の兵にも勝るといった指揮官だったらしいです。俺と常識勝負しやがれ、こら。じっとしてられないよ。かつて地の利は100万の兵にも勝るといった指揮官だったらしいです。こうしているとみんな戦争しているようには見えませんね。俺と常識勝負しやがれ、こら。実習の授業もあるよね。隊長、こんなとこで何してるんだ。そう目くじらを立てるな。私だって肩の力を抜きたい時もある。僕たちの不在中に散々休んだんだろう。私の態度が気に障ったのか。あの物言いでは気に障らない方がおかしいと思います。あなたは私たちの指揮隊長なのですよね。だからこそだ。私は事実しか言わない。事実？僕たちが女王を暗殺したのが事実だって言うのか。違う。世の中はそれが真実だと思っている事実。そして議会がクラスゼロに全責任を押し付けようとしている事実だ。そんな。戦場に身を置く以上、同情も慰めも無用だ。温かい言葉もな。分かってるさ、そのくらい。だがここは戦場ではないし、また公式の場でもない。よく戻ってきたな。まあ、お前たちが戻らなければ私の担当は減って仕事は楽になったんだが、どうもお前たちがいないと少々張り合いがないようだ。隊長、次の作戦は今までで最大規模の作戦になるだろう。簡単に死ぬことは許さんぞ。お前たちが死ぬと隊長である私の評価が下がるからな。そっちこそ久々の戦場なんだろう。せいぜい気をつけろよ。お前たちに心配されるようではおしまいだよ。はいはーい。何？んだよ、飯食ったか。おい、おい、本当なのか。次のミッションの出撃って俺らのせいだって聞いたぞ、こら。それが指揮隊長に話す時の言葉遣いか。まったくお前も子供のままだな。話をそらすつもり？お前たちのせいなどではない。全ての結果は事故の責任だ。な話はどうでもいいんだよ。てかそもそも大規模ミッションにフル参戦なんて体持つのかよ、こら。まだ魔力は残っているが体は正直だ。昔のようには動けん。従前とは言い難いだろうな。とうの昔に氷剣の死神は死んだ。だがまだできることもある。ああ？
ルシの支援なら大丈夫ってことか。はあ、戦場に身を置くものとは思えないセリフだな。戦争に大丈夫などという言葉はない。分かっているだろう。関係ねえよ、んなこと。私に死なれると困るのか。ああ、困るね。あんたのことは好きじゃないけど、腐っても隊長だ。部隊長が死んだなんてかっこ悪いっての。あたしらのせいで死なれたら目覚めが悪いし。大丈夫さ。私が死んだらクリスタルが忘れさせてくれる。忘れらんねえな、きっと。だってお前はクラスゼロの隊長なんだぞ。そうか。なら君らが私のことを覚えていてくれることを祈ろう。口うるさい隊長がいたとな。ああ、お前みたいにムカつくやつ、忘れたくても忘れられねえよ。その威勢の良さ、ぜひ戦場でも発揮してくれ。ご苦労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 。こらえろ、集中するんだ。我が因果の火星落ちて、おぼろなる方向のもと。なきゃ。スザク、クリスタルの可能あれ。深淵より討伐の叫び響かせ、天に現出せ。空に放たれた魔力は巨大な魔法陣を形成し、広告軍の頭上を覆った。なんだ、地震。おい、大きいぞ。なんだ。幾千もの候補生、軍艦、兵士を英霊にすることでアレキサンダーが召喚された。アレキサンダーの聖なる光は広告軍の国境要塞地帯を粉砕する。聖なる光の攻撃により、広告軍はスザク進行中の第106、107軍に加え、国境要塞後方に展開中の第3軍までもが甚大な損害を受けた。
そうか。これが真意か。あれから幾星霜、ここが私のたどり着きし末路か。なんだか寒いな。数字だけ聞いたってよくわかんねえよ。全ては記憶の底。私たちは死が溢れても実感がない。いっぱい死んだんだって。このお墓のね、クラサメって人、私たちの隊長だったんだよ。でも顔も思い出せない。だから涙だって出ないよ。